にちは、春風ツアーです。今回は座務室にある座務室大聖堂その1をご紹介いたします。ポーランドはヨーロッパのほぼ中央、やや東寄り、この赤い六角形で囲んだ場所です。そして座務室はポーランドの中では東側の国境寄りの町です。少し上にあります、少しだけ東側に寄った赤い丸は首都ワルシャワです。座務室という町は16世紀の後半にポーランド大貴族のこの方ですね、ヤン・ザモイスキーさんによってイタリアから建築家を呼び寄せて作った人工のルネサンスの街です。ザモイスキーさんがイタリアのルネサンスが大好きだったので、それの街を作りたかったんです。こちらがザモイスキーさんが作ったザモシチの旧市街の地図です。ザモシチというのはルネサンスがプンプンに酔うような街でもあると同時に、堅牢な城壁に守られた要塞としてもありました。今回ご紹介するのはザモシチ大聖堂です。このザモシチ大聖堂もやはりヤン・ザモイスキーさんによって17世紀に作られました。非常にルネッサンスの香りが漂うルネッサンス様式で作られております。屋根にご注目ください。今こちらの屋根緑色ですよね。こちらはもちろん同じ建物ですが赤くなっています。これはですね、2009年頃に屋根を吹き替えているので、ちょっと前の写真と見比べますと屋根の色が違うんです。言われるまで気づかなかったですよね。というのは一番最初の写真は赤なんです。巻き戻してみてください。赤というかオレンジ色ですね。で、この大聖堂には後に鐘楼塔というのがあります。これ横に鐘楼塔というのが建つんですけれども、これが建つのが18世紀の後半、1776年です。今回は2009年頃屋根を吹き替えた座務室大聖堂その1をご紹介しました。緑から赤に変わりました。